優秀の美っていう曲は、そうだな、なんていうか、いつもそうなんだけど、歌っていうのは後から歌を聴いて、なるほどって学ぶんだけど、だから歌ってる時はあんまりよく分からなくて、ただ歌に従うだけだから。でもこの歌をこうやって聞かれて、なんか説明する時に改めて見てっていうか考えると、なんかもう笑っちゃうんだけど、こうは何て言うのかな、例えば共に生きるっていうことが幸せだとしたら、どう思う、こうはそれとあんまり縁がない というか、だってなんかいつももう置き去りにして走るか 見送るかっていう、なんかその2つをデビューしてから今までずっと、なんか割とそのどっちかっていうことばっかりを歌ってるような気がします。優秀の美は本当に散り際の、去り際っていうのかな、の歌だと思う。なんかいつもすぐ「もう大丈夫」って言っちゃう。大丈夫じゃないんだけど、なんかもう大丈夫っていうのがもう多分優秀の美なんだはず。なんか大丈夫ですって、大丈夫じゃないんだけど 大丈夫って言っちゃう。なんかそういう歌なんだろうな。なんかなんでこうなのかわからないけど、すぐに見送ってしまう癖があるのかな でもストリングスが綺麗な、とっても大きな歌です。